いや、異変は今のところないんだよ。で、進んだら戻されてるんだよな。でも一回戻ってみるか。戻った方が正解ってことは何か異変があったってこと。でも気づけない。いや、何なんだろう、本当。この異変ずっと気づけてないんだよな。何なんだろう。看板 OK。自販機 OK、AED OK、看板 OK、時刻表 OK。 電車も、あ、消えた。さて。電車も消え。ああ、はいはいはい。これはわかりやすいからよ。動いてるもん。別にいいわ。いや、さっきの何だったんだろう。いやー、わからん。いやー、知りたいわ。さっきの本当にわからん。何だったんだ？異変があれば避難、3つ、看板、5、神山だ。看板8、なんか、いや、そこ、最初、ここのコールドとレ、あの、ホットが違うのかなと思って、よく見たけど、やっぱり、アイス、アイス、ホットなんだよな。ここも別に変、異変はなさそうなんだよな。国標。列車から何か出てきたりしない。足の数が違うこともなく。強いて言うなら、なんか看板の高さが違うとかなんかな。いや、5まで行って戻るの嫌だな。嫌だけど、なんか違う気がするんだよな。でも違わないのかな。あ、6だわ。いや、看板の高さなのか、本当に。通れてしまった。あ、助けてだ。助けてはいいわ。とりあえず一回ちょっと助けては確認したから行くて。ってことは自販機もこれで合ってて、何ひれも合ってて、美容整形も良くて、ちょっとここだけ覚えてて。これ高さ一緒だわ、したら。合ってるわ。え、じゃあ高さじゃなかったんだ。なんだったんだ、さっきの異変。めっちゃ知りたい。ちょっと待って、なんかないか、他に。これのなんか位置が違うのかと思ったんだよね。高さが。でもそんなことはなかったから、
とフェンスもあるし、改札も3つだし、背景かなと思うけど背景も特にだし、はい、助けてはこっちのセリフだよって俺も前回も言ってる気がするんだよな。この看板なのかな。でこれは関係ないんだよな。これ異変が起きたことは一度もないから、多分ここに異変はきっと起きないんだろう。これはミスリードだろう。何なんだろうな。ここに今さ、はっきりこれが助けてが分かってるじゃないですか。だからそれ以外は異変が起きてないってことだから、大きさをしっかり確認しといて次の異変の発見にちょっと生かそう。微妙にこの手前側と奥側とかが違うとかなんかありそうなんだよね、位置がね。いや、なんとかね、偶然で乗り切ったのが2回あるからね、そのままゴール行きたいな。異変があれば避難、3つ看板、ロビー60神山田、ここ58眼か、3つじゃないや、5つ椅子変わらず、ここも変わらず、ホットだし、ちょっと待って、はい、ちょっとね、そこにお客さんが来てくれたおかげで、ちょっとずれました。さっきまでね、来てくれてたんで。まあいいや、カットするわそこは。で成平でしょ、色も変わらずでしょ、 AD でしょ、看板でしょ、水も変わってないと思うし、ここも変わってないし、電車も美容整形も変わってないと思うんだよ。列車相手も特に何かが変わってないと思うし、これの高さが違うとかあったらもう分かんないけど、そんなこともなさそうだしな。困る。で、ここ青は2つなんだよ。これは確認したんだよ。